県北野の方に向かっとっちゃろ。そう、綺麗。今日いいね、ドライブ日和やん。でほら、あの浅瀬に砂が溜まっとんなら朝倉から流れて、はあ、全部ここまで溜まって、ここさ、大雨の時とか水結構氾濫するやろが。で今今度あの、この泥さらいするらしい、ここ道三車線で広いね、道が広い。ここはね、ここまでは、この先までは、でこれが結局鳥栖まで抜けていったら、これじゃあ向こうか、向こうにあのほら高速道路の向こう側にまた道が一本できよっちゃう、それが鳥栖に抜けるじゃん。でここもなんかそのうちなんかまっすぐ抜けるっちゅう話やけど、ほらビニールハウスがいっぱいある。何作っとっちゃうか今わかんない。もうすぐ1ぐらいね、ね、ここから先がもう狭い。今日は天気いいね。これなんていう車？マーク2です。え、マーク2ってこれ昔のやろ。なんこれ、ヤンキーやん、ヤンシャ。あそこはまだ取れる。なんこれ、ちょっとすごいセンスよ。紫、うわっ、なんこれすげえ。昔おったこういうの。これハンドルちっこくない？うん、なんでこげんちっこいのにしとの、いつもすごいねこれ。はい、そして、久留米市北野にやってきました。あら、アランドロンですか？え、あ、間違えた、北野よ、北野。北野によ、北野。やはり昭和ギャグ。コスモスってことやけん、コスモスが有名っちゃろ。コスモス有名だけど、この道にがコスモスがバーって咲くけん、時期になったら本当すごい、あの祭りがある。コスモスガイドって言うんだって。あ、カッパ結構さ有名よね。あ、久留米か。あ、あの楽しまね、カッパ。行ったことある？あるあるある。ミイラがおるやん、どっかね。カッパの川流れ乗ってごらん。乗る、乗って、いいよ、もっともっと、90度。昔これで靴投げよったろうが、靴。ちょっと止まられんやんこれ。そうだ、いい年こいたおっさんが。楽しい？しかし誰か乗ってもげたもんね。マジ？受ける。無理しようし。ねえねえ、あの族やって、族。族戦。やってよ。昔の名残。うわあ、ちょっとバカやん、何章の壊れるけん。はよ、キーも、あっちあっち、あれ。これ絶対なんかお尻痛そうやん。またしたくない。いいよー。のぶりんちゃんおいでー。カモン。わあ、すっ。おお、来た来た。これね、前向いてやったらいかんって。なんで？反対だ。いやよ。怖いね。ねえ、その木とかいいよね。いい。あなたの方が重い。えい。ほら。なんちょっと、あ、前に座っとうやん、前に。当たり前やん。なんね。びっくりした。はい、ちょっとこう。重いよ。あ、やって、待って、真ん中持って。いや、これね。うん。あ、やっぱ俺が重いね。そらそうくさ。ね。うん。なんかここ綺麗になって、ここ中入ってきたの初めて。うん、いい感じ。子連れとか遊べそうやね。静かやね、この辺。もう咲いた、咲いた。よっ、来た。うん。でももう、だいぶ、さっきのもう最後のコスモスよね。ここブワーッと咲くっちゃろ、だけん。ブワーッとあそこにブワーッと。へぇー。ああ、ほんとやね。
もう元気なくなってきたか。俺たちみたい。いや、私は元気。一緒にするな。あ、なんか、コスモスと張っとる。すごい。昔のアイドルみたい。そう。うん。バッチしよう。あ、でもいい感じ、ほんとに。この街並み。ここいいね。北野の街並み。これ。え、これって、なんなん、うわ、見て、これ工事しとるよ、ほら。もう、横が、すごいね、ここ。うん、土壁やもん。当時の。うん。わ、すごいね。こっから見えるよ。こうやって作っとった。ね。昔の建築。すごいよね。モンシュッシュさんでいただきたいと思います。ここですね。週1木曜日だけ、うん、毎日やってないんですよ。だけん今日レアだね。月曜火曜がパン屋さんで、はい、水曜日と土曜日が韓国のお菓子とか、はい、あ、木曜日が日替わりで変わっていくやつですね。なるほど、ね、力を入れとっちゃう、ね、楽しみ。行きましょうか。はい、ランチはですね、久留米市北野町にあるモンシュッシュさんでお好み焼きランチをいただきたいと思います。このね、可愛らしいお好み焼きにサラダ、スープがセットになっています。で、おいくらでしょうか。1000円ですね。安っ。昨日も1000円やったけどさ、まあね、これがまだ大きかったっちゃう、うん、でも、ね、やっぱみんな食い気なんていうことで、うん、ちょっとちっちゃくなったけど、でも、うん、これが食いやすい。だって昔半分のだったもらっちゃいました。石鹸かわいいね。なんかこうね、見せ方とかもね、うん、うん、でまあ昔久留米にあった、うん、まあ、うちのいと、まあ、親戚ですね、うん、やってるんやですけど、久留米に4店舗5店舗あったんだけど、うん、ちょっとね、うん、病気してちょっと途中閉めて、また新たに一から、うん、ここ来たのは今なんか町おこしをやっとっちゃろ、うん、そうです。で、まあ、水、木曜日だけの、うん、まあ、販売で、まあ、予約、うん。完全予約制、うん。予約になってます。で、まあ、後で、ね、まあ、インスタの方とか、うん、まあ、概要欄貼ってもらって。可愛いかろ？可愛かっさいって言わない。可愛かっさい。ちょっと待って。これさ、雪だるまよ。雪だるま。可愛い。これ何じゃろうか、これ。うずらの卵じゃないの？違う、これ。チーズじゃない。食べてみ？え、うずらやろ。そうやん、食べたら。いいって。食べり？うずらやろ、どう見ても。え、違うの？落ちたし。あ、そうか、落ちた。うん。おいしい。で、うずらやったね。うまい。なんだよ、なんかわからんの？うん。食べてもわからんの？じゃあ、いただきましょうか。うん。いただきます。これ、ドレッシングを。かける。これをかける。ドレッシングかけたらいいかもしれない。これね。あ、雪だるまにもね。うん、だからよかばい。そうばい。かけんといかんばい。うん。でもね、いいね、ここ。いいでしょ。うん。てか、北野の街が歩くに、なんか最高。意外にね、街歩き多分楽しい地区だと思う。昔ながらの建物とかが、まだまだ残っとるね。まだね、うん、まだまだ残っとるだね。うん。北野は面白いよ、多分。いただきまーす。うん。甘いよ。あ、やばマジで美味しい。マジで。そんだけあの、やばいよ。行列ができる、うん、お好み焼き屋さん。なんでこげんやばいと？それが、ここの。なんか、もんじゃ焼きをちょっと固めたみたいな感じ。てか、普通のお好み焼き硬いやんか。ああ。やばこれ、めちゃくちゃ美味しい。やばい。いいやろ？うん。うん。うん。そして、デザートはメロン。メロン。プラスのコーヒーまでついて1000円。てか最近1000円特集多いよ。1000円だよ、1000円。あの、質問コーナーが来てます。はい、この探検クラブに入ってから、はい、なんかいろんな変わったことはありますか？え？変わったこと？うん。俺が？そう。なんか楽しみが増えたとか。楽しみは増えましたね。そうよね、いろんなとこ行くし、ほら、うん、お友達が結構まあ年が近い人たちも多いし、うん、ね、男女問わずみんな仲良しやんね、うん、うん、昨日は可愛がってもらったね。
熟女に私の、うん、あの親戚になります。はい。で、前お好み焼きオーナーさんです、ね、昔 やってて、はい、また復活しました。美味しかったですよ。美味しいやろ。なんでってそめちゃくちゃ柔らかい、うん、トロトロ。いや、ほんと昔はテレビも出たけんね、うん、テレビも出たし、うん、あの知ってる人はもう知っとるし、その人たちがやっぱり、うん、ね、戻ってきよけんもう、うん、クルーベンでバンバン、あ、まあ、クルーベン好き面白いもんだ、ね、なんとかサイサイばかり。あ、違うのね。すみません、博多ですから。あ、そうか。あの久留米と博多は違いますからね。よく語尾を聞いててください。全然違う。な、なんで違う違う。違うくさ。だって北野に来ただけで違う。え、北野も違うの？違うよ。ど、何が違う？北野も違うし、楽しまる違う、やめ違う。もう、もう隣同士だったら全然違う。え、筑後弁じゃないんですか？全部そうトータルで。だが若干違う。ええー。わからんよ、聞いとっても。ん？なんて言っちゃう？にゃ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 言うし。にゃにゃ？にゃにゃ？名古屋みたい。うん。あ、それにゃみゃか。で、うん。また名古屋の、違う、なんね。ね、やめ、ね、にゃにゃ言うけどね。え、カズさんは来たの？いや、僕は久留米市内。あ、久留米、じゃあ久留米弁なのか。なんとかさいですよ。ね。待て。どけ今久留米弁で喋れる。いやー、意識せんと、わからん。自分今、今ほら、うん、店のね、オーナー。ノブリンがすごい、もう、どぎつい、どぎたない、ね。いいよ、いつも見たら喋りよ。バーッと喋っとるやん。なんとかしたい、なんとかしたい。これがね、あいがっさい、これがね、あいがっさい。そう。こうブラックタイね、これが。語尾がね、すごいね。で、これ手作りの石鹸タイ。そうだ。ね、どげんいや、これね、あの、食器洗えるけんね。うん、乾燥のせんやんば、ちゃんと。うん、わかっとる。乾燥ちゃんと。わかっとる。やっぱ博多弁の方が可愛いね。ね、久留米弁がいい。久留米弁はちょっとえげつないような気がします。でも、お料理は本当に美味しくて、なんかお好み焼きってこう硬いイメージがあって、ね。だけどなんかすごい柔らかくて、うん、お好み焼きの、あの、なんていうかな、お好み焼きのあれを変えるってしまう、な、うん、ね。で、と、なんかお好み焼き、とろみ感がいい。卵美味しかった。うん、ね。お好み焼き、うんじゃないよ、なんかこう、もう、はよ言うたら、うん、あの、なんかパンケーキ食べよる。なんか美味しい、美味しい、とにかくトロトロで美味しかった。そういう雰囲気、なんかこう、うん、ね、和風じゃない洋風、うん。結構ほら、お店によっては硬かったりとかが多いから、あんまり、丸ごと一個入らんもん。硬くは多分ある。で、前は大きかったもんね、それで小さくしたじゃんね。なんていうか、ダゴってあの、吹き矢が多分ベースなんで。ああ、そうそうそう。そうそう、そうなんですよ。だからあれって意外にね、まあ、あの丸々一個は食べれんちゃう、ね。いや、でもそういうの。でいや、あれぐらいで、今日ぐらいでちょうどいいんだ。いや、このぐらいに。で、これは、ま、前はね、まだでかかったんだけど、うん、俺たちが食べようっても、うわ、もう、腹いっぱいになる感じだ。で、サラダにスープにデザート、コーヒーまでついて1000円はお安いと思います。ね、破格やん。ね、本当よ。税込み。うん。だって博多やったらね、お好み焼きだけで、でかいけどそこそこするけどね。そうね。そうやもんね。なんかこのね、セットがいいね。女性的には。で、女性のお客さん多いですよ、本当に。うん。で、見た目が可愛らしい。はい、そこのあなたも来てくださいね。あ、こういう作りも好き。いいね、うん。うん。ちんぎってんちょっと。ちんぎったらいかんやろ、人のた。こう、うち、あの、本件なっとるよ。本当持ってくいや、大丈夫。家に行った。これです、めちゃくちゃなっとるね。あ、でも大きさが違う。ほら。でも一緒のもんこれ。ね。これ恋ダメやない恋ダメやろこれにさ、昔落ちる子供がおったろうが。で、昔ほら、便所の、うん、便所のところにこうね、うん、あ昔のはね、ほら、床があって、うん、四角の中に床がボンってあって、そこに便器がなかった。デザートあ、これす、これまだやっとっちゃないだってほら。いや、でももう、ないよ。これすごいよね。昔の、絵の出るカラオケ今当たり前や。うん。この当時あったよね、これ、ね。やってたことある、これ、モデルで。昔。昔、レーザーのほら、バンやったやん。ね。あれ、うちにあったっすよ、最近まで。あ、そうね。うんここが北野天満宮。これ綺麗に塗り替えとるね。
橋ね、綺麗やね。橋が綺麗な赤になっとる。これ橋塗り替えとるやん。わあ、でもこれ古いね。相当。見てん。うん？どこにあるね。あ、そうそう、行ってき。身を清めてから行き、ちゃんと。ここが商店街とかあったところね。ここもほらクリーニングって回答やん。昔はそうやったじゃん。もうやってなかろ？ストア。これ現役やん。閉まっとったって。今日は閉まっとるね。昔の高級の子を外に置いてあるって。ああそうやね。見てやん。取らんめ。ここが北の町の一応まあ中心地的なとこやね。ほら、あのお洋服屋さんもあるよ。ね。で、あの恵比寿様が多いね。いろんなところに。あ、これはね、やっぱ俺も正月の時から見よう。うん、いろんなところにある。へえ。もうやっぱここ管理地だった。こういう酒屋も昔からあったっちゃな。結構もうないやんこの酒。うん。あの久留米駅から続いとるやつ？無人。無人駅？うん。なんかこう。ねえ来るってどっちから来る？え？電車。ほら。キンコンカンコン言いよる。矢印場見てくれた。うん。山口酒造って書いてあるね。ここの人。ああ、あ、ここにもあるよ。なんかあ、見てん、これ中すごいよ。
チンチンあるよ、ほら。どこね、ここ鍋の裏で揺らったんじゃね、これ。何がこれ。どれ鍋じゃね、これ。鍋。鍋なわけないやろ。どれ鍋。えこれ鍋鍋じゃねえ。持つところ、あれ、伸ばしとんの伸ばしとんの。え、意外にそんな手作り持つとこ曲がっとるからね。あ、ほんとやん。ね、音鳴らしてみて。で、こういうの飲むのと残してほしいね。なんか昔は。そうそう。これ。うちにも、でもうちの家にもあのカラスある。あれね。あれいいよね。昔の喫茶店とか。うちの3階の天井あれ。ああ、そう。こういうとこカフェにしたら。ディナーサービス、みんな。デイサービスだ。デイサービスって、ディナーじゃない。でも立派なでっかい家が多いけんね、ここ。うん。そうだ。ここも呉服屋さんよ。で、隣はお茶屋さん。ほら、なんやらかんやらあったとよ、この通りって。ね。なんかね、昔はこてつ屋が並んで、行き寄ったことあるけど。敵屋が？いや、あの時は、正月。これもうやってないやつやない？石がある。石がある。石屋さんかな？石屋さん？石屋さん。墓石？石屋。これ今も使っとる？使ってないよ。うわ、見てこれ機械。めちゃくちゃ古いよ。ほら。うわ、すごい。あ、でもまだ使いよったな。うん？石切りのあれだ。そうなんかね。牛切りや、まあ、牛や。ああ。まだしょっちゃじゃないと思う。わあ、だけど年季が入っとるね、機械。座ってていいね。うん。まだ神社のあの足とかや。ああ。わあ、すごい ね。石ってこんなので切るった。うん、あれずっと水が出てくる。ねえ、だけどさ、これ使ってないよもう。ほら。あ、しかもこれ日産やし。ねえ。あ、日産あるよ。すごい。ああ、理髪店。うん。タイルでね。うん。こう行ってみる。これ残っとる橋古いやん、ほら。うん、本当は多分ね、片方あったと思うよ。もう片方がなくなっとる。道は多分ね、作っとっちゃうんだけど ね、道を。なんか貝殻がある。なんかおるじゃない、シジミ。捨てとったからシジミ。しえ、なんねゲンゴロ。ゲンゴロ。ゲンゴロやって高いよ。ゲンゴロや。どれね。ヤマトマト。てかこれシジミが取れるじゃない、多分。シジミね。うん、シジミみたい。金属探知機持ってこ。そう、あ、こういう時に金属探知機持ってこない。このところ出番がない。ほら、ね、やっぱさ、シジミが取れるっちゃん。いっぱいカラフ落ちとるもん。ここすごいね。え、海近い？近くね。なんでやろうか。シジミは川や。あ、そう。シジミは川や。あ、じゃあ、だけんおるった。カラスガイがおるもん。美味しいの？え、ここで取って食べるとかいいな。こんなん。でもね、タニシはいっぱいおる。タニシやろ？ウォーターとか。うん。てか、貝がいっぱい。魚はおらん、そうねん。こんなん。あ、ここから降りれるよ。取ってきたら。何よ。貝った。夜ご飯。すごいね、でも、これ、貝が焦げん。桃いっぱいあるやん、ほら、桃。あれ何桃か知ってる？何なの桃？カナダ桃。え、あれなんか、カナダ桃。特殊なん？ザリガニが食べる。ってことでザリガニおるの？ね。最近見らんけん？昔おったろうが？で、なんか釣り寄ったろうがね。釣り寄った。え、釣り寄ったろうが？釣り寄った。あればなんかあげてから食べる人がおったろうが？いや、もともとほら、食用だよ。なんか意外に美味しいって聞いたけど、美味しいって言う。最近またほら、白いやん。でも最近ね、見かけんね。昔ほど。これは、
書いてある日吉家、あ、これすごいね、レンガよ。うん、古い古い。あ、これなんか、なんやろ、なんて書いてある、埋まっとる、埋まっとる。だけこれ道場作っとるってね、やっぱそうって、道を作っとるっちゃん。なんこれなんか斜めってない、斜めっとるよ。これ気になる、斜めになっとる、めちゃくちゃ。何も書いてない。ここ多分ね、なんか作られた道だって、きっとね。昔の流れよ、うん。おお、あ、あれすごいよ、ちょっと行こう。あれ好みやろ、あれ。待って、入ってったら、あれやばいよ、あ、すごい。やばいけど入っていけるよ。いや、わからん、あれはすごい。お寺も多いね。うん、寺多い。これ、ね、なんでこんなところに、ね、なんでこんなところにお墓が、え、なんかすごくない？これ、空き地にお墓よ。これ、なんでこんなところ？なんでかいな。ね。うわぁ。抜けていったね。寺？わあ、すごいね。ここなんか、ここはだけ見たの竜ね。これなんね。うん、敷地ないよ。だけど石垣見てごらん、これ、ね、すごいね。うん、すごい。下もここら辺ぐらい。うん、なんやったっちゃろ、蔵かな。レンガの蔵もあるけんね。レンガ地全部あげなふん作りすると。そうだ、こう縦になってこうって、あれで、ね、いろんな積み方があるの。イギリス積みだったりいろいろあるっちゃん。おばあちゃんたち知っとうかもしれない、聞いてみて。何の、あのレンガなんか、すいません、あのレンガなんかわかります？あのレンガって蔵ですか？はい、蔵、昔の蔵かなんかですか？あの残ってる、うん、うん、昔の横川のレンガ建物、レンガ、うん、レンガね、うん、蔵か、わかんない、おじさん、あそこにお嬢様がもうずっと変わったけね、銀行も変わって、あ、銀行もあったんだ、あ、へえ、そしてその前にお嬢様がね、うん、昔はあそこでやった、あの魚市場や、魚市場やった、へえ、それけんね、お嬢様がね、うん、あそこにおんなさってね、うん、そのまましてやったんですかね、それけんさぞ嫌やろち魚でね、うん、私も長生きしたい、ね、うん、あんまり長生きは業のもとわ、これ農協の昔のやつ、ほら見てん、このマーク、昔の農協の、ね、ああね、うん、三角の橋、あ、まだね、いらっしゃいますよ。お堀とかさ多いね、ほらここにもお堂があるね。たくさん残っとるこの地区で、おしゃれなカフェ発見。あ、かわいいねえ。はい、
失敗ですか。はい。最近ちょっと調子悪くて、匂いが。プラムだけ、うん、最近ずっとプラムなんですよね。大サービスやん、大サービス。いっぱいちょっと匂いが、はい、いきます。あ、これを取ってこれよ、いくよ。お、あ、残念。いくよ。止めて、はい、外していただいたら、できました。で、上に、わー、やったー。すごくない、これ。おめでとうございます。おめでとうございます。すごい、これすごいよ。本当、自分たちもなかなかできてない、ね、これでもさ、これ入れたらもうしょ、いくよ、はい、いい、プシュはい、じゃあお疲れ様。はい、乾杯。はい、はい、昭和的な。あ、いいね。おいくら？2900円。え、結構掘り出し物がありそう。服100円で買い取るよ。ただもたま、ただウィンク、ウィンクやん。懐かしい。てか、これいつのカレンダー？1990円。もうバブル。まだ何個か、何個かあります。バブル。あ、かわいい、これね。え、これとおいくらですか。これは、これはおいくらですか。セットで、あ、買い取るやん。椅子、椅子が2000円と1500円だ。うん、テーブルと、2000円。うん、まとめて安っ。1万円1000円。え、ここほら、一人暮らしとか始める人とかに行っちゃないね。え、マンボウもそれすごい。え、綺麗よ、でも。まあまあ、まあまあ、いろいろ。ねえ。まあまあ、中古もあれば新品もあるし。ちょっと車好きにはたまらない、うん、ちょっとレアな。おお、こういうのもあるよ。もう何でもありなんやね。最近なんか入っとるの。これほら、三日坊主の人たちが持ってくるんじゃない。この辺はアウトレットで新品の椅子。あ、おしゃれモノトーン。これはなんか腕筋で。これでもさ、買ったらさ、かなり高いよね。わかんない。倍ぐらいはするやろ。うん、水槽。水槽ね。いや、だってさ、ここで欲しいのがあったらめちゃくちゃラッキーやん。ね？スノボ。え、3000円？いや、これもうちょっと確か安くなるんですよね。1000円。はい、早いもので1000円。1000円？板も1000円。え、ねぎれるの？ねぎれるの？ねぎれると。はい、もう言ってください。YouTube 見たってね、言ってくださいと。いいそうです。安っ。いや、だってほら、結構引き出物とかでさ、もらって使うもんとかさ、家に眠っとるもんがあったらさ、こういうとこに、え、500円ってキティちゃん。これは多分中古だよ。だけどさ、この方が多分新品ですよ、これ。すっごいね。うん、あ、こっちもある。キリコとかもあるよ、300円って。え、面白いね、こういうところって。お宝がね、眠っとるって。あ、妖怪煙。これ昔流行ったね。間違えた。久留米インターから5分ぐらいね。5分もかかるかい。かからん？かからん。すぐよ。もう2、3分ですよ。近いけんね。うん、駐車場も完備してます。え、29万とかよ、これ。ちなみにこのラゴガルは8万円、うん、は？え、なんでそんなに安いんですか？宝屋さんだからです。え、綺麗よ。エンジン大丈夫？大丈夫。大丈夫ね。まあ、何を言ってもこのなめ猫の杜氏も分かる人は。しかもでも100円？安くない？いや、これ多分ネットでこ買ってそのまま流しても。転売する人もおるじゃない？います。ね、業者管理で。うわあ、あ、好きそうな人おる、こういうの。ね、うちの軍団たち好きよ。これ、うん、これはスピーカーですね。コカコーラ。え、これスピーカー？はい、かわいい。これは光りますね、これ。てか、なんで君がいろいろ知っとんの？店員？ね。おお、かわいい。これは Bluetooth のスピーカーですね。あ、じゃあ車でも使えるね。使います。うん。はい、ほら、こんなんもある。すごい。で、こっちは時計とか。ウルトラマン。もうピンからキリまでやね。何でもある。そう。うん。ここに来れば。では皆さん、お待ちしてまーす。待ってまーす。